豚足が重いんですよ。クジラじいさん、魚はない。みんな何でも食べる。みんな食べちゃう。人間は。それじゃあずっとこれも食べる。ね、高タンパク質ですよ。そうだろ、よく考えてごらん。だって、こういう、まあ一つの、これ家畜なんだよね。人間が飼ってるんだから。考えてみれば、牛とか馬とか、豚とか犬や猫、アユがいるけど、アユがね、腹が減ったり、大体吠えたりするから。毎日帰ったら逃げたりなんかする。これ全然逃げない。泣きもしない、怒りもしない。餌じゃなくても我慢して。